くりもやって、ゆっくりとやって。おー、いいサイズで。あー、でかいでかい。ちょっと見せてください。あとも取って。おー、でかいですね。もう何十本目かで。はい。あ、来ました。そうですね、また。でかかったり。ねえ。いいよ、そのまままず上げていって。お。これは後ろに来たな、別に。お、社長が出てきてますね。足を。次は巻いてください。おお、先生、準備して。ダブルヒットで。お、でかいでかい、また大きいですね、後ろの。2人でちょっと、2人で見せてください。いいよ。ダブルヒットで、逃げ逃げで。はい、あれです。入れ食いなんですか。3連発です。3連発。でかいでかい、見せてください。いいサイズですね。後半になってね、肩が良くなって。はい。ということで。あ、これも大きそうですね。おお、でかいでかい。おおおお。さっきからいいのばっかり。ありがとうございます。はい。